た。あー、マーデンさん。ようこそ。ようこそ。ワクワクワク。だからこれ見てって、はい、よし、でこれを、うん、上だ上か、うん、際どいなかなり際どいですね。じゃあ上がるからいい、うん、どうでしょう。伸びどうですか。たるきのちょうど外れてます。端っこはどれぐらい外れてます。ちょうちょい外れてるっす、ね、もうちょっとですか。釘のとか、ここがちょうどたるきの端っこのラインです。そうするとこれ挟まんないんですね。そうですね。あとたるき次ここなんで。あれでもそう考えるとこっちは今タルキここっすね。タルキがここで、2本目ここで、3本目ここ。なるほど。こういうここがじゃあベストってことですね。そこがちょうどはい、タルキの端っこのラインですね。なんか板とかなかったっけ？挟むだけで十分。うちのプレートでもあればいいんだけど。どうぞどうぞ。全然いいかな。半分にこう折っちゃダメかな。うまく折れればいいですけど。これでいいや。うん。締め直
して、その時きつくやったと思う。ちょっと乗るとパキンって言っちゃうからな。そうですね、右下が。うわ、すごい揺れてる。ゆるいんですね、ここだけ。マキタさんちょっと撮ってもらっていいですか。マキタ、あー、ちょっと待って。パキパキ言ってるけど大丈夫？やばいかな。空回りしてる。あ、そうだ、そこなんか結構空回りしてた気がする。あ、やばい、ビスバカになっちゃった。外すの大変だから。あ、これでとりあえずは、ええ、全然大丈夫じゃないかな。こっちの防水されてないところの、これ防水じゃないですね。ここだけが、うん、そんなに別に。ここに雨水が溜まったらいけないよっていうところだけだから。うん、で、うがいたとこっち最初につけた方は大丈夫そう。全然薄そうなんですよね。上からもう一回行きますか。テントウムシとキリギリスが異常発生してんですよ。うん、よし、いや。微妙だ。首の位置か。これはもうしまうやつ。もうしまうやつ、きれいにしてしまっちゃおう。だってこれ使えないんでしょ。もう使えるし、全然使えるよ。あ、そうなの。うん、あ、それコンセント入ってる。取りました。待ってください。はい。必要な分だけ。はい。これって壁沿いに這わす感じでいいっすよね。上の壁沿いに這わすします。で、メスだからこっちか。つまいじ。オッケーですか。ちょっと待ってください。あ、一応はい、大丈夫です。つなげ。それそんな感じで十分ですか。あ、もうちょっと引っ張ります。はい。
ってます。こんな感じですか。これ今ピン張りになっちゃったんですけど。あ、いいですよ別に。あ、それでいいんですか、であれば全然大丈夫。はい。この輪っかに通そう。分かんなくなっちゃった大丈夫ですか。いいです。どんどん落ちる、どんどん落ちる。あれ、マンデさんが買ってきてくれたの、うん、ちょっとこいつ重いんで、下に垂らしておけば勝手に多分伸びてまっすぐなるはずです、うん、これで一旦、うん、そしたら今度つないで先頭ですか。これをこう、綺麗に丸めた方がいいですね。あ、テーブルまとめるやつ。あ、いいね。それでそれぞれ。まあ限界ですね。はい。よし。あ、ちょうどいいですね。さあ、あーちゃん配置どうすんの。これをそのまま入れてその上。うん、いいと思うよ。7% 充電されてる。食べますか。はい、でいただきます。いただきます。甘かったらオムレツパで。はい、すごいな。これうまうまいね。うん、うん、なんか全然なんかカレーのあれっぽくなる今まで食べたカレーっぽい。うん、私は好きだけど。モリスパもらっていいですか。2人は辛くないんじゃない。いや、意外と後から来る。うーん、菊芋食べたことあります。ないの。熱いよ、だって今さっきできたばっか。うまい、うまいよね。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。次回の動画もお楽しみに。それではまた。